りもだいぶ進み、前半戦終了までは残すは4カード全12試合ということになっていて、今回はロッテ戦3連戦プレイしていきますが、もちろんここで負けるつもりはなく、まずは前半戦の区切りとなるとこまでは確実物語を進めていこうぜ。1試合目両チームのオーダーこのようになっていて、相手先発がノリノリの中森、知らんし能力もどうせ高くないのは目に見えるんだけど、ノリノリというだけで抑える力が生まれてくる。たとえ相手が侍ジャパンだとしても、だからこういう選手っていうのは要注意。今日勝てず物語が終わるというパーセンテージはそれなりに高かったりするよ、実はね。それだけノリノリの選手には力がある。一時的なね、それが永続的に継続的に続くわけはないんだけども、そもロッテ打線に捕まるはずがないと思ってたんですけど、1点先にやったのは大谷翔平で、直近先に失点与えることが増えてますね、うちの先発陣が。でも取り返してくれる打線がいるから問題はないし、2点目まで取って、さらに3点目は俺の手でいつかどこかで取ろうかな。4回まだ試合をプレイするタイミングではないかなと思う。5回もそうですね、選手が抑えてくれて、なおかつ打ってくれるはないんだ、やっぱ俺の手でどっかでやらないとダメで。あ、このイニング入ったっしょ、入ったっしょ、取ったね、3点目ゲットだぜ。で7回表を終了して、1点先に与えましたけども、ただ完璧な内容でここまで来ることができた大谷は当然変えていきますね。この後勝ちパターンで逃げ切ればいいし、相手ベンチには佐々木朗希がいて、体力もこんな感じで、疲労もうちと違って全然ないですね。ということ考えたらローテ2番手でこの後投げてくる可能性もあるのか。また佐々木朗希との対決は嫌だが、まずこの試合勝つこと。このまんま選手に任せて7回裏は得点はなく、8回からノリノリの戸郷が出てきたので勝ちは確実だ。当たり前、何も起こらんよ、少なくとも8回の表は。さらに裏でも追加点はなく、最後は表を抑えたらいいだけの話で、ピッチャー体勢変える理由ないんだけどな、トコンのままでいいよ別に。出てきた以上は当然こいつで抑えますけどもね、残してる数字が不穏すぎる。まあでもこれは最初の方で打たれただけであって、新たな守護神を任し始めてからこれで3試合目4試合目の登板ですけども、全然打たれてない、失点も与えてないですよ。当然ここだって未定差のマウンド上がったところ与える。はい、ど真ん中シッとなんだけど、相手のミスに救われた、感謝感激ありがとう、いろんな言葉を送りたくなるが、うん、その感謝のまま抑えていくんですよ。感謝は結果で表す。この打球は、おっと、逆シングルだったけどアウト。ナイス、直接取れていたらより良かったんだけど、まあいいや、源田だからアウトできたって感じだね。うん、スライダーの曲がりもいいし、最後落としてフォークで三振。シンプルにはいかへんのよね、なかなか反応はない。なあ、また失投になってる、怖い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 。一発持ちなんでね、そういう球が行きがちだけど気をつけて。スライダー反応がない、追い込んでからなんで振ってくれないんだ。落とすフォーク、三振ではない。あー、フェアにもならない。もう、粘るな。寝ちゃつくな、お前。寝ちゃつくな。なんなの、寝ちょしてるけど。早く終われって。最後はスライダー、外から曲げて三振で。もっとこれを使えばよかったのかな。そういう問題でもなかったが。絶不調の荻野を相手すごく打ってますけどね。出力も高い荻野ではあるんだけど、怪我することなく、よくここまで来れてんな、お前。まあ、でもここで打つことは、あってはいけない。山田掴んで、荻野の足は速いけど、アウト、よかった。スーパーファインプレーが最後に生まれて試合を締めくくって、攻撃をプレイすることはなかったが、まあやる必要なかったですね。選手がそこに至るまで得点を取ってくれていたんだから、無理からやる必要はない。今日は最後に抑えるということが重要だったわけであって、それができたのであればいいんじゃない。相手ピッチャー中森からトータル何点取れたんだ。やっぱノリノリパワーもあってか、大したことない投手なんですけど、5回を投げての2失点。本来のお前の力考えたらできるはずのない投球だけど、ノリノリだから、これからもノリノリの選手との対決っていうのはいくらでもあります。弱いチームほどシーズンの中盤終盤に差し掛かってくると数が増えていくから、対決機会っていうのはおのずと増えていくわけなんですよね。その時にそいつを打てるのか、また野手としてもいるだろうしね、そいつを抑えれんのかっていうのが重要になってくるわけなんですけど、ヌートバーは怪我は大丈夫だったらしいけど、試合中に何かアクシデントがあった模様ですね。大事には至りませんでしたけど、よかったよかった。替えが効かないポジションなんですよ、やっぱ外野手でセンターで守備能力が高い。もちろん他にも外野手候補はいますからね、状態悪い人が近藤をセンターにつかしたりはしてるんですけど、やっぱヌートバーっていうのは本当チームにとってかけがえのない外せない選手だからこそ、怪我に至らなくてよかった。今日の並びに関してはこんな感じで、先発は伊藤ですね。これからこいつを先発起用で、佐々木朗希を今2軍に送っていて、疲労回復もしてるんですけど、それが治るまではこいつを先発で、状態の差もあるんだから抑えてくれるんじゃない。そして今日の相手先発はやはり佐々木朗希、それも状態絶好調。この朗希から得点取るの難しくない？延長もつれることも視野に入れていきましょう。今日はね、9回に決着がつかないかもしれない。もちろんこっちが1点取ってそれを守って勝つっていう道もあれば、相手に1点取られてそれを守られて負けるというパターンもありますからね。とにかく相手をゼロで抑えることで、こっちは早めに得点を取るという世界を選手が作ってくれたらええ。もちろん俺が作ることもいいですけどね。序盤のうちは選手を任せようと思う。状態の良さゆえに怖い。とにかく伊藤は先にやんなよ、この投げ合い。やったら負けんぞ、やるなよ、一発なんて浴びるなんて持ってのほかだからな。でこっち、あ、1点取りました。いえ、でその後さらにとはいかなかったね。でも取った、これを守ればいいだけの話。伊藤3回のマウンド、
抑えますね。ナイス、状態の良さを生かしてくれてる。完璧だ。4回のマウンドだって同じ。よし、ナイス、いいぞ。さらに得点あるか。チャンスは作ってる。1打生まれない。ヌートバー今日打ててないね。チャンスで今日2度打席回ってきてるんだけど、2打席連続凡退で、1度打ってくれていたらもう勝負はついてるんだけどな。回は5回を迎えて、引き続き伊藤で、先頭バッターヒット1人からやることはなく、5回裏大谷翔平から始まるとこ、佐々木朗希は相変わらず投げていて、チャンスは作った流れから村上が打つんだね。結局一流を打つのは一流だということ。このゲーム展開も確実に勝てますよ。佐々木朗希に関してもマウンド降りてるからね。早いな。でも仕方がないよな。失点も与えて球数も88球を使って、5回結局この状態でありながら投げきれず、やっぱスタミナがない選手なのでね、無理もさせてない起用ですし、こうやって変えられんね。そらこの起用法だと怪我はしないけど、いつまでたっても結果残せない。いや残してますけどね、 1.85 打たれてもなおこの数字だから、いい数字には違いはないんだけど、いやもっと長く使ってもいいんじゃない。状態を信じてさ、結局選手を信頼してないからすぐ変えるわけでしょ。もっと信頼しろって。信頼しすぎて任せまくった結果、うちの佐々木朗希は疲労を保ってえぐいことになってますけど、ヌートバーここでホームランを打つというね。さらに吉田も続いて、佐々木朗希の投げた後だから余計に打ちやすいわな。あの球見た後誰だって打てますよ、うちの打線はね。うちの打線に限らず、ここで1点を与えたが問題ないですね。もうこのまま伊藤でいけるとこまで行って、最後戸郷で締めくくるっていうのが理想的で、んどうしようかなこの点差なので、やはりまた攻撃を注目する必要はないでしょう。無理からやらんでええんでね。9回の表を抑えたらいいって感じ で、9回の表は戸郷を無理くり出せましょう。やっぱ機会を与えて今各戦つなげてる最中なんで、このまま伊藤でもいけますけどね。お前はここまでの頑張りで十分。よく佐々木朗希相手に投げ勝ってくれましたよ。素晴らしいね。そして最後は戸郷で締めくくって、ノリノリパワーを発揮して簡単に抑えていく。初球を当ててきたが、そうだよね。初球を当てに行かないと追い込まれたの。おっと苦しい球が来て、もっと苦しいバッティングになっちゃうからね。気持ちはわかるけど、安易すぎるな、君のそのバッティング。これも直球。ん？でもこれはヒット。ちょっと安易に直球でインコース投げときゃ勝手に抑えれるんじゃないかという自意識過剰な気持ちが働いている。変化球から入りましょう。まあでも何投げたって抑えれるんですけどね、この状況は。最後も落として、三振で、三球勝負。とはいかないか。高めのストレートどうだ、反応はあったな。でも振り遅れてるし、差し込んでるし、アウトで簡単で淡々と積み重ねて、最後藤岡も簡単に抑えて終わるんだ。もうほんと三振嫌って初球から当てに来てるね。まあわかるよ、9回だもんね。当てに行けなきゃ何も起こらない、この点差だと。気持ちはわかるんだけど、当たらないからね、意味ないね。その考え方やり方も全てが大間違い。佐々木朗希は投げたゲームとは思えないスコアになったな。うちの打線が強いから、確かにね、いい投手にはビビるし、やっぱノリノリの選手も怖かったりする。でもそれをしのぐ力はうちにありますからね。村上が打ってくれる、さっきも言ったが、一流を打つのはいつだって一流。同時に20号目のホームラン到達ということで、うちのチームではこれで3人目かな。岡本、大谷、そして村上とついで今ホームラン打ってくれてるといった感じになりますね。ただ打率に関してはね、村上はほら低い2割2分3厘、三輪や低打率のホームランバッターに戻ってるやん。覚醒し始めた段階のあの村上ね、あれもあれで魅力的だけど、昨年三冠をやってあれだけ高い打率残したのであれば、今年もっと期待してるんだけどね。この物語では打率はいつまでもついてこない。実際この打率というのは規定ワーストですよ。2割2分3厘、他と比べてみても圧倒的に低いし、打率だけ見たら4番向きじゃないよね。確かにホームラン打っていて、これで3番目チームではね、打点に関しても54打点、しかし得点圏1割9分7厘で全然チャンスで打ってくれてない。いやもともと打っててないんだから、そらチャンスでもこのような数字になるわな。でもチャンス C 持ちなんでね、それを生かして、またこれだけの特殊能力もついていて、4番としての風格もあるから、じゃあ君でって決めて岡本の代わりに起用してるんだけど、全く代わりに慣れてないね。今の試合限定で言うと慣れてたよ。その1本のおかげで試合とどめさすことができて勝てたとも言えるけどね。でもトータルで見たら、やっぱ岡本が偉大すぎてこんな数字を残していて、なお勝つチャンスでこのバッティングでしょ。早く復帰してもらいたいんだけど、今肉離れで離脱中。まだまだこの村上を4番で起用していかないとダメで、 OPS で見ても8割6分7で悪くはないけど、でも他の選手と比べたら身を取るし、4番で得点圏で打てていないということを考えたら、なおさら4番向きじゃないけど、お前が4番なんだよ、変えねえよ、お前のまま行くよ。このままロッテ戦負けることなく行きましょう。行けますよ、別にね、そんな意識は特にはない話。今日の先発はここまでの2戦と比べたら圧倒的に打ちやすい。今ボコボコにしちゃおうかな、こんなおっさん簡単にできるよ。全く打撃をやってない回なので、今回最後の打撃どこかで、まあ大事な場面ですね。どうせなら美味しい場面でやりましょう。こういうね、もう勝つのがほぼほぼ決まってるゲームに関しては、試合の終盤まで待つんじゃなくて、早い段階からやって、俺の手で得点を取って、それを守って勝
勝つという展開を作ればいいんですよ。やっぱ負けちゃダメということもあるので、基本的に試合の終盤でなんかやばそうな時に常に備えてるんですけど、そのやばそうな時っていうのは基本的にないですから。あ、初回からもう決まった、2点取っちゃったね。早いよ、もっと俺が取る予定だったの。また取るんちゃうか、取ることはなく。どうしようかな、これ任してたら試合決まっちゃうね。2番の大谷から始まる、ちょうど美味しいとこなので、もう早くも3回に注目して攻撃やっていこうと思いますわ。守りの部分に関してはこのあと4回の表は注目せずに一旦置いておいて、最後9回やっていくみたいな感じで、基本的に1イニング注目してやってはいるんですけども、まあでもちょっとこのゲーム展開だと別々に分けた方が面白いかなと思うので、そうしていきましょう。ということで、まずは3回裏の攻撃に注目して、この後の守りに関しては何かやばそうな瞬間があればそこから、何もなければ9回の表を抑えてあっさりと勝つというね、何もないようにここで大谷から始まるとこ注目して得点取ろうとしているので、簡単に打てますよね、こんなもの。でも貯金でちょっと数字下げてんな、大谷。でも関係なく関係なく関係なく、あーでもどうだ、ちょっと上がりすぎ上がりすぎ上がりすぎ、いってない。あいや、おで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 、今ボール見てなかったよね。もうめちゃくちゃ早い段階からボール見てなかったよね。超能力者、あそこにピンポイント来ると分かってないと、あんな感じで切れないでしょ、目線を。相手も見えてるんだな、落下地点っていうのが。こっちも見えてますけどね、相手にも見えてる。てかあれでいかないのが衝撃的やな、今の状態の悪さが響いたね。普通の大谷だったら行ってるんだよ、あの時点で。あそこまで捉えたらもったいないな。その上で吉田でも三振。ちょっと待って、俺がやりたいこと全然できてない。思いの覚醒するゲーム展開になっちゃう、なっちゃうのかもしれないね。美馬おじちゃんが投げてる試合で、うちの打線がこの後全く得点を取れず、なんてことあるわけないし、あってはいけないし、あ、ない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 から大丈夫。まあ、さっきも言った通りね、基本的にこの後注目してやることが多いんですけども、やらなくてもいい状態なので、このまま、まあ、9回まで何事もなければすっ飛ばしていこうと思います。で、最後を締めくくっていく感じ。ダルビッシュが投げるゲームなんでね、そんなこともないし、まあ、結局打線がこうやって得点取ってくれるんで、いや、でもそれ俺やりたかったんですよね。お前らがやるんじゃなくて。俺がやって得点取って、万歳万歳、ウェイウェイウェイってなりたかったの。お前らが、まあいいことなんですけどね、別の選手が打ってくれる、俺で取ろう俺で勝つなんていうシリーズではないですから、勝ってくれたらなんだっていいわけであって、で今日どう、このまま行けば勝てそうというか、間違いなく勝ちますよね。あ、しまった、9回やろうと思ってたんですけども、あ、注目してなかったわ。あ、もう2アウトという状況になってる。この流れでやる必要なんてもはやないけど、でも戸郷には毎試合登板機会を作りたいよね。だからもう2アウトで完封目前にある流れで戸郷を無理くり出しましょう。機会を与えると覚醒につながりますからね。ダルビッシュからしたらなんやそれ。いや、ファンからしてもね、みんながおかしいと思ってるんだろうけどね。いや、でも最後のアウトは戸郷で奪う、覚醒につなげるということは、こういうこともしていかないとダメだということだから、山口からアウトを奪っていけるのか、やろうぜ。うん、一つで続けて落として、二つ簡単にね。もうちょっと何か苦戦があったら、それがまた覚醒につながる。苦戦も経験値ですからね。でもその経験すらも得られないわ、お前のような打者であれば。何にも苦労することなく簡単に抑えて5対0。うん、予想通りな展開になりましたね。そこで俺が何かやったものは何もないんだけど、選手がやってくれて勝ったのであればそれでいい、そのままでいい。無理くりあの流れで登板機会を与えた戸郷の覚醒がこの後にあるのか。ノリノリだといつどのタイミングでなるか分かんないですからね、覚醒というイベントが起こるのか。佐々木朗希はノリノリではなくなりました。まあそれに驚きはないかな。もう1ヶ月以上続いていて、また今疲労が溜まっていて2軍に落としてますからね。終わるタイミングとしては今しかないなと思っていたので。でも覚醒ないんだ。それあった後に佐々木朗希はノリノリではなくなりましたならわかるんだけど、何もなく7月14日を迎えて、まあまあまあ依然戸郷はノリノリでね、いつでも使える状態にあるわけですから、これからも機会を与えていって、その中覚醒に次こそつなげていってくれたらいいですよ。佐々木朗希に関しては残念ながらこのノリノリの間、覚醒というイベントも起こらず、また能力の成長自体ほとんどないんですよね。完成されつつあるのか、そんなわけないですよ。まだ成長過程でこれから伸びるものだっていっぱいあるから、その伸びしろを見せてほしかったんだけど、残念ながらなかった。あと怪我人に関しても復帰が迫ってきてますね。湯浅があと2日、岡本が5日なので、前半戦終了までには間に合うので、その日を待ちましょう。今でも勝ててるんだけど、あの2人が戻ってきたら今以上に簡単に勝てるようになって、たやすい物語になるけど、そのたやすい中に苦戦もあって、負ける時もあるかもしれない。実際はオリックス戦が予定されてますけど、こんなとこで物語を止めないように、今日勝ったように明日も勝って物語を次につなげていく、その予定だ。興味があれば次回も見てよ。今回動画最後までご視聴いただきありがとうございました。